こんにちは、モーです。よろしくお願いします。今回の動画は、県民は知っているが他県民は知らない鹿児島一有名な渋滞の名所をご紹介いたしますので、最後までご視聴をよろしくお願いいたします。その場所はですね、ズバリ千岩塩前交差点です。鹿児島県の観光地としても3本の指に入るぐらい有名な観光地で、世界遺産もある国内外から観光客が訪れる素晴らしいところなんです。しかしそんな素晴らしい千岩塩ですが、実はこの場所、土日祝日には観光客が訪れて渋滞することもありますが、実は平日の朝夕も大変渋滞いたします。特に朝の姶良霧島方面からの渋滞は激しくて、この前の国道15線と千岩塩前は鹿児島の渋滞名所として鹿児島県民から変な意味で有名になっております。ではなぜこんなに渋滞するのか。実は鹿児島県内で人口の多い第1位の鹿児島市と第2位の霧島市、そして第5位の姶良市を結ぶ主要道路がこの国道15線しかない状態なのが、まず第一の原因のようです。この他には県道25号、鹿児島蒲生線から県道16号、鹿児島吉田線経由で迂回して鹿児島市内中心部に向かうルート、あるいは高速道路の九州自動車道を使うしか選択肢がありません。このような状況から最短距離である国道15線を使うドライバーが多いのですが、狭小地に道路があるために三船病院あたりから先の西郷蘇生の地、そして千岩塩前までは一車線道路になっており、また狭い場所もあってよく渋滞しています。とにかくこの千岩塩がある磯地区は江戸時代までは砂浜で風光明媚なところでした。その場所に国道15線、そして JR 日豊本線をなんとか通した状態です。この千岩塩前の交差点の渋滞、一番ひどいのが朝の通勤時間帯の渋滞です。姶良市役所から鹿児島中央駅まで59分、約1時間になっておりますが、場合によってはもっとかかると思います。この時間帯はこの15線だけではなくて、国道225号線、225号線や産業道路をはじめ、鹿児島市内の主要道路は軒並み大渋滞いたします。鹿児島市の市街地は朝と夕方以外にも渋滞する可能性がある、道路の割合が 66% で福岡や東京23区も上回って全国1位になっています。そんな渋滞日本一の鹿児島では、渋滞対策として時差出勤を推奨しています。ただそれも他力本願ですので、抜本的な解決にはなっておりません。そこで期待されるのが鹿児島北バイパスの開通です。この鹿児島北バイパス、鹿児島市民県民の方々はご存知かと思いますが、改めて鹿児島北バイパスとは何かをお伝えいたします。その前に、このチャンネルは大阪生まれで両親が鹿児島出身のタクシードライバーの私もが、鹿児島に関する様々な場所、いろいろなところ、変わったこと、不思議なことなど、鹿児島に関することは何でもありありのチャンネルです。またいろいろな動画を上げてまいりますので、とりあえずチャンネル登録だけでもしておいてください。よろしくお願いいたします。この鹿児島北バイパスは、鹿児島県鹿児島市吉野町毛倉から鹿児島市小川町に至る全長約 5.3km の国道15線バイパスです。現在イオンノス以南の延長 1.2km のうち、延長 0.9km は平成6年3月から暫定供用され、延長 0.3km は平成12年3月から完成供用されております。そして残りの 4.1km が未完成区間です。この鹿児島北バイパスは、国道15線の交通混雑の緩和や交通安全性の向上等を目的として建設されております。当初は海上ルートと山岳都市計画ルートと2つのルート案がありましたが、海上ルートでは時間的な短縮などのメリットがありましたが、磯地区が世界遺産の候補地に選定されて景観に配慮する必要性ができたこと、また2011年平成23年に起こった東日本大震災による甚大な津波被害を受けて勘案した結果、最終的に2015年に山岳ルート案に決定いたしました。ではこの国道15線の渋滞の解消の切り札、鹿児島北バイパスの残りの部分はどうなっているのか、簡単に説明させていただきます。残る区間は2015年度に都市計画変更を行い山岳ルートに決定、2017年度から工事を再開しています。現在祇園の巣地区で地盤改良等を進め、祇園の巣橋336メートルの下部構などを整備しております。
未だ未完成部分のトンネル部分、イソトンネル全長2766メートル、そして2019年7月豪雨の土砂災害による全面通行止めとなったことから、起点側のケクラ地区約1340メートルを海側にルートをシフトすることになったケクラ橋、この部分が延長になり680メートルになりました。この豪雨災害や86水害同様の土砂災害が発生しても、高架下に土砂を通過させて安全を確保するために、今後都市計画変更の手続きを進めるようです。ただなかなか工事は進んでおらず、トンネル部分も含めて完成時期は未定です。鹿児島市の渋滞解消の切り札の3トップ、鹿児島東西道路、鹿児島臨港道路の全線開通は未だ先ですが、ある程度目処が立っているのに対して、鹿児島北バイパスは未だ目処が立っておりません。総事業費は2020年時点で555億円、工事の変更や昨今の建設資材や人件費の高騰などもあり、まだまだ工事費用もアップすると思います。この国道10号線、今回お伝えした朝夕の渋滞はもちろんですが、週末もこの仙岩園交差点周辺は鹿児島市からの姶良や霧島市方面に向かう車、あるいはその逆方向に向かう車で混み合い、なおかつ仙岩園や異人館、磯海水浴場などを訪れる観光客や地元鹿児島県民、この周辺のスターバックスやジャンボ餅屋さん、あるいは若者に人気のお店などに行く車や人たちでかなり混雑いたします。本来ならこの鹿児島北バイパスが真っ先に全線開通してもらいたい道路なんですが、ちっちとして進まず先が見えない状況です。この鹿児島北バイパスの事業は国の事業ですので、なんとか国には早急に鹿児島北バイパスの工事が進捗していくように頑張っていただきたいと思っております。ちなみに国道10号線の姶良市側にある白浜地区、こちらも現在車線を増やす工事が行われております。姶良市脇本からこの白浜地区も1車線でよく渋滞する場所ですので、こちらの工事も早く進むことを期待しております。はい、ということで今回の動画はいかがだったでしょうか。この仙岩園前交差点は他県民の方々からすると桜島がドカンと見える素晴らしい景色の場所だと思いますが、この国道10号線を通勤や移動で利用する鹿児島県民にとっては魔の場所になっております。道路交通情報でも国道225号線紫原団地入り口、産業道路入り口と仙岩園前交差点磯は渋滞情報でも常に出てくる有名な場所です。そして2024年、来年の末にはこの仙岩園前交差点に JR の新駅が開業いたします。そうなるとどうなってしまうのか、この交差点を改良して新駅ができるのですが、そのあたりも気がかりでなりません。とにかく国内外問わず旅行客観光客が鹿児島でも一番多い有名な場所ですので、渋滞などでイメージダウンにならないように願うばかりです。それではまたこれからも鹿児島に関する様々な動画をアップしてまいりますので、チャンネル登録がまだの方は見逃さないためにもチャンネル登録を、私の顔をポチッとお願いいたします。またこの仙岩園前交差点の渋滞に関する感想や経験などをコメントしていただけると幸いです。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。ありがとうございました。さようなら。失礼いたします。